はい、今回2024年4月中旬のレクサスの最新納期が判明して、新型車の情報、リコール情報をですね、紹介しながら、で、まず納期情報の前に新型車の情報、リコール情報からで、リコールはまあ直近でですね、2月下旬21日に LX の方がリコールが発生していて、現行600件ですね。2021年11月から2024年1月までの現行型で、で、不具合箇所が2箇所、1つ目トランスミッション、2つ目パウナミックビューモニターで、まあ、周囲に出さなかった場合、最悪トランスミッションの方が車両が動き出す恐れで、パウナミックビューモニターがカメラ映像が映らずに車両周辺が確認できない恐れ、保安基準をですね、満たさない可能性があって、修復内容の方はどちらもプログラムを対策仕様に修正して、で、新型車の情報、まあ GX に関するですね、続報が入ってきて、まず今年発売した車両をですね、簡単に遡っていって、今年1月上旬に UX300H 250が 300H に車名変更して改良実施で、下旬には電気動車 300E も一部改良実施して、まあ UX 今年で発売して6年ですね、11月でちょうど6年が経過してきて、フルモデルチェンジ期ではあるんですけどね、まあ今年に改良実施したってことは 1,2 年はフルモデルチェンジする可能性低くてですね、で、1月中旬に RZ ですね、450E F スポパフォーマンス100台限定で1180万ですね、限定発売を開始して、まあ、300E バージョン L が820万で、450E450E のバージョン L が880万で、あと 350E500E550E ですね、商標登録も出願済みであることも判明していて、で、2月下旬に LBX 無依存 RR の市販化ですね、決定して、発売時期もですね、大まか発売時期夏って言われてますけどね、発売日までは判明しなくて、まあ、3月下旬にですね、発売したトヨタ GIS と似たようなですね、スペックになるっていう話で、で、2月末には人気 SUV ですね、ミドルクラス SUV の NX が大幅改良実施、まあデザイン面変更してないんで、マイナーチェンジではなくてですね、一部改良なんですけどね、まあオーバートレイルを新設定して、まあ専用ボディカラーのムーンデザートですね、で、インテリアカラーもオーバートレイル専用のモーリスを新設定して、で、標準グレードのボディカラーですね、ソニックカッパーですねを新採用、あとインテリアのカラー編成も実施して、あとはディスプレイオーディオのサイズがですね、250/350H の方が 9.8 インチから14インチへと拡大して、で、あとは細かいオプション類のですね、編成があったりと、で、4月17日からですね、キントファクトリーにて NX の室内イルミネーション最新モデルの明るさにですね、アップグレードできる新サービスを開始したってことで、これは2月末に発売した改良モデルとですね、同じ明るさ、高輝度 LED にアップグレードできるという情報で、だから NX 現行ですね、初期型、2021年11月から2024年2月までもですね、改良前の NX が LED の明るさですね、3倍にできて、そのアップグレード費と取り付け工賃込みでグレードによって違ってくるんですけどね、6万6000から9万9000で、まあ、改良後もですね、 LED ランプみたいに3倍の明るさにできるみたいですね。で、3月21日には高級ヨットの LY680 ですね、650の改良版が発売を開始して、で、 GX に関しては一部情報なんですけどね、ランドクルーザー250系ですね、まあ間もなく4月18日に発売することで判明していて、その
後日ですね、4月19日に GX の方がですね、正式発表して、で、6月にですね、正式発売するんじゃないかっていう情報が入ってきて、1日違いで正式発表するのかっていうのもあるんですけどね、まあ、一部情報で、そういった情報が入ってきていて、まあ、ランクル 250K が520万から最上級ディーゼルですね。まあ、2.7 リッターのガソリン、2.8リッターのディーゼルがあって、2.7 リッターのガソリン車が廉価520万から最上級、2.8 リッターのディーゼルの最上級が785万みたいなんですけどね。まあ、そのプレミアム版が、ランク250件のプレミアム版が GX ですね。GX3 代目550件の新型モデルで、ちなみにこの新型 GX も海外の方ではですね、発売価格の方も判明していて、やっぱり海外の方だと1500万前後ですね、するみたいですけどね。まあさすが日本国内だと LX ですね、車は価格安くなってくる可能性があるんで、高くとも1000万前後だと思うんですけどね。で、続きまして、2024年4月号の4月中旬時点のレクサスの最新納期。では、4月中旬時点のレクサスの最新納期で、LBX だけはですね、なぜか納期情報は載ってないんですけどね、お問い合わせくださいで、まあ、納期は使用開発って言われてますね。LM500H、3ヶ月か3ヶ月半。LM350H の方がですね、まだ発売日が判明しなくて、まあ今年中に発売する可能性が高いですけどね。3列シートですね。で、UX300E、2ヶ月か3ヶ月で、UX はですね、ずっと納期は改良後も短めで、300H、2ヶ月か2ヶ月半。NX は最近納期の方伸びてきて、450H プラス3ヶ月か3ヶ月半。で、350H が4ヶ月半か5ヶ月。で、350、2ヶ月半か3ヶ月。で、250が4ヶ月半かですね。5ヶ月になって。RX 450H プラス2ヶ月半。350H 3ヶ月か4ヶ月で。で、500H が4ヶ月か4ヶ月半。で、350、3ヶ月か4ヶ月で、まあ、NX よりは、全体的に見たらですね、納期の方は短めですけど、RX の納期の方は延長傾向で、RZ、450E、300E ともに、3ヶ月か3ヶ月半。SUV が、納期の方が延長傾向ですね。LX オーダーストップ、RCF、2ヶ月半か3ヶ月。で、300H が3ヶ月半で、RC350、300、2ヶ月半か3ヶ月、LC500 コンバーチブル、3ヶ月か3ヶ月半。で、500H が3ヶ月半か4ヶ月、で、500、3ヶ月半か4ヶ月、クーペも納期延長してきましたかね。IS301、3ヶ月半か4ヶ月で、まあ、全体的に納期の方伸びてきてますね。350、300、4ヶ月半か5ヶ月。で、500、2ヶ月か2ヶ月半。まあ、他のメーカーと比べたらですね、グレードパンイによって納期の方に差ができてですね。ES300H 3ヶ月で、 LS500H 2ヶ月半から3ヶ月で、で、500、3ヶ月半か4ヶ月。まあ、それでも一番納期が長い車種 NX とかですね、 RX でも4ヶ月半5ヶ月なんで、まあ、これ2週間前後プラスして、遅くても現時点で9月末10月までにはですね、納車されそうですよね。
LX 以外ですね。まあ GX が発売したもう GX の長き長いイメージがいますけどね。まあ LX 方じゃないと思うんですけどね。はい、今回2024年4月中旬時点のレクサスの最新納期、新型車の情報、リコール情報について紹介しました。